よし、では今日で芸者将軍ともお別れかな。作るか。やっていこう。それ一日の終わりは儚いよ。今日もひたすら格上げをしましたと、うん、順調順調。よし、よじゃあ最後さよなら。楽しかったよ。でも最後だな。どうすんだ、怪我は治ったのかな、うん、芸者将軍のつかなきゃいけないか、うん、お、にぎわってんじゃん、そこガンベ屋敷だっけ、にぎわってんじゃん。よし将軍、OK、です終わってしまったよ。芸者最初しか喋ってくんなかったね。なかなかお高い方だったっていう。人気は切ないの。楽しんだから、1週間の楽しんだから、うん、儚い夢、儚い夢を楽しんだから。あ、さあ誰になる。来た来た。さあ残って、意外と全然まだ10人以上残ってる、うん、あ、10人以下か。もう光栄将軍中、あ、お姉さん元気じゃん。よかったよかった。もうただの芸者に戻ったわ。元気元気、ほらよかったね。もう二度と外さないわよ。痛い笑い。菊之助に当たる可能性もある。さあ誰じゃ。頼むよー。こっちがいい。誰、お、あ、イエツナ。イエツナ、あ、いいじゃんいいじゃん。4番目のね。うん、ああ、いいじゃん。私、この将軍好きだよ。秋葉原。え？今日も見つけた、レアグッズ。カツラ。カツラなのか、あれ、帽子が。あれ？きたー！オタク、あ、オタクなのね。そう、オタク将軍。いいじゃん、いいじゃん。こだわるタイプなんだ。ある意味当たりかもしれませんね。え、ほんと？特に困ったことなく。火事が多発します。あ、まあまあ、外星的には。うん、嬉しいです。すごいな。三つ国に憧れてんのかな。き、うん、たーって。なにわ、僕っ子ね、僕っ子ね、はい、ごくり怖いね。フィギュアを、巨大ガンダムを建てようとか言うのかな。あ、あ、そう、この人の時に明暦の大火が起こったから、うん、火事嫌いなんだきっと。なるほどね。さあ、火事といえば、はい、あいつが黙っちゃいません。あ、そうか、お七、お七だっけ。そうです。くんの相性悪いとかある。あい、まあ、ある意味相性がいいのかもしれない。あ、そうかそうか。これお七入れちゃったら大変なことになるのか。いや、特にないです。あ、そう、うん、あ、いい、余計なこと言わんでいいんだって、金蔵は、うん、あー、はい、そこそこ。いや、なに、なにすんの、非禁止とか。はぁ、あ、あー、分かってるね、人を見る目がある感じ。あー、うん、はいはいはい、リーダーが違う、まあ、そう、うん、まあ、それは手伝うよ。あ、その代わりあれか、建物を建てられなくなったりするっていうことはあるのか。まあ、途中で遮られる時はあるけど、あ、まあ、でも無視しても特にこっちは何も不利益ないんで。そうか、将軍に嫌われるぐらいで、うん、それだったらいいや。なるほど。あ、すごい。あ、イエスだね、うん、はーい、お任せください。じゃ、みんなで火を消しまくる。あ、なくしたんだ、うん、きっと前回なくしたんだ、レアグッズを。あー、うまくいった。自分の家だけ守った。あー、そういうことか、うん、いや、別に嫉妬してもいいけど、火事をなくせと言ってるんだって。ピンときちゃったわ。あ、誰でもいいの。あ、はい、頑張ってください。あの、あれ、あ、イエツナが好きになったの。そう、すげえな、ストライクゾーン広いな。ということで、火事が多発します。うわー、怖っ、頑張って、セーブしよう、まずって。はい、そうだね。じゃあ、一回どんぐらい火事が出るもんなのか、行ってみよう。うん、行こうか。多い時はね、2回とか起きますんで、1日で。どう。あ、そういうこと。あらあらあら、あ、立ってる。さすがに、さすがに、あー、早っ。開始、開幕やるね。こっちどこ、どっち向けようか。あ、じゃ、川の方向ける、一応。これ。相撲をね、覗き見ることができる、ここに住んだ人は。これと。あ、あ、そこも遊郭を覗き見ることができる。川挟んで。さあ、誰か空いてるやついるか。あ、そこ。全員空いてねえな。そういうこと。ちょい、マシだ。はい、うわ。ここだ。もう見守るしかない。通り過ぎてったら、ね。さあ、挨拶。あ、期待、誰、歌舞伎座。こんなの作ったっけ、うん、今、たった今、国、国定の。あ、すごい、できたんだ、うん、おいいじゃん、歌舞伎は見たいね、江戸で歌舞伎見たいわ。お、来た来た、誰だ、うわ、いや、あ、近松門左衛門さんじゃないですか。あら、いいじゃん、この文化系のキャラが。ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃかちゃんちゃんちゃん。そっち、あーあーあ、画面が明るい。お前、この前まで、ね、薬がうーとか言ってた、ね、元気だな。あなた誰ですか。このレベルの人にうわって言われてる。あ、しがない。あ、うん、あ、青年だけじゃなくて年上もいけんのか、うん、年とは分かんないか。まだ若き日の近松門左衛門かもしれんしね。いや、勝つがすごいかもしれんけど、何百歳か分かんない。確かに全員こそうって、うん、超ステージを間に検索するよ。いいじゃん、したいしたい。お、あなたが一番輝いてる気もするけど、うん、あー、好きなんだね、まあ、芸事は好きなんだ。あれは、あ、少年か、やっぱりそうなんだ、乗り気で。あー、座長もいるということで、はい、立ててください。あ、仲間にはならないのかな、はい、そっ
っかそっか、立てるじゃあ。なのであ、もういいんだここに立てましょうって遊郭、なんで挟んだし、相撲と歌舞伎座でここでいいか挟んだし、うん、はい、はい、なんで間に遊郭があるんだ、まあ娯楽娯楽娯楽となっちゃったが、あ、まあそこはご容赦、もしかしたら置く場所がね、なくなってきちゃった、ここ流通は外食にしてもあ、来た来た来た、2回目やるね、金ちゃんもう始まっちゃったら無理だ、もうダメだ、すまね、田島起きたけど消せない、あ、国定いけるか、いや無理だな、間に合わない、もう諦めましょう、いやーもう一回も消さないっていう、一回も火消さずということで本当にありがとうございました、やっぱつくんだね、うん、こんな感じで家綱の時は火事がいっぱい起こりますと、やっていきましょう、 OK、 お、その前にの前にあー、さあロシアです、レーザーの強かったもんね、うん、第2回戦です、ね、いやいらないよ、あ、まあ話があるのね、そしてまだまだ、あ、かっちゃん、かっちゃん超好きなんす、かっちゃん、いや長い道のりだった、あら、おお、うん、学んできたんだ、すごい、あ、貧乏、あ、そうそう、確か貧乏人で、うん、なんかね、まんじゅうをもらって、うん、嬉しくって、なので近日、はい、彼が仲間になります、やった勝海舟超好きね、ちょっと見てみよう、見たよ、こんな感じで S ランクとなっております、で戦場も見てみる、あ、大丈夫、おいおい、火事消せなかったね今回いや、まあ、一旦過ぎるの前だよね、あ、そっか、うん、そっかそっか、そうね、次行ったらそうね、そうね、レザーの付箋考慮してやるか、さあまた出たよ、鬼ビシとシャクシャインが、鬼ビシでしょ今回も、もういいけど、で、ここあの、ここで全部ロシア兵になっております、これで終わりか、ロシア戦、はい、いや、まだあるんです、はい、じゃあ、次回、うん、レザーの戦っていくか、げんなりそれではバイバーイ。